第1回、一番の知識王は誰だ？豊臣家臣編、始めるよ！はぁ、腹減ったな。今日の飯なんだろうな。勘兵衛、あの書をどこやったか知ってる？知らないな。お前が持っているんじゃないのか？総大将の言葉をなんで無視するのさ。お前たち全員強制出場だからね。秀吉様、少々お話が請求で、私たちにも分かるようにご説明いただけますか？あ、そっか、何も言ってなかったか。俺が暇…切磋琢磨の機会として家臣たちに知識自慢をしてもらおうかと思ってさ。今暇だからって言いかけたな。大体知識比べなんかいつもやってるだろう。わざわざ大会なんて。優勝得点は何でも願い事を叶える権利。俺が叶えられる範囲でだけどね。何でもって何でも？例えば僕が今後は戦以外で頭を使いませんって言ったら。いいよ、その分の人員は補填して何とかする。すごい、戦以外のお仕事免除？は？マジかよ。大真面目。みんなもお願い事の一つや二つあるんじゃない？どう？やってみる？僕やるよ、面白そうだし。目指せ、戦以外のお仕事免除。な、仕事を放棄するつもりですか？私が阻止しなければ。ふん、知識比べか、面白そうだ。俺も出るぞ、優勝してあれを。みんな出てくれるみたいだね。じゃ早速準備を進めてくるよ。あー、楽しみだな。はい、それでは第1回豊臣家臣知識比べ大会を開始します。司会は俺、豊臣秀吉でお送りします。それでは選手の皆さん、意気込みをどうぞ。知識比べでは引けを取らないつもりだ。戦以外のお仕事免除を目指します。右隣の優勝を阻止します。それに知恵といえば、私、石田三成でしょう。優勝して商品獲得を目指すぜ。はい、ありがとう。では早速いくよ。早押し問題、領地編です。はいはい、答えは奥山。正解。さて、最後の問題です。最後は複数回答問題だよ。順番に答えていって、答えられなくなったら脱落。最後の回答者が得点総取りです。気になる問題は、じゃじゃん、俺が好きなものです。どんどん答えてね。ふん、ここまでだな。さすがにネタ切れだよ。くっ、無念です。おっと、ここで相次いで3人が脱落だ。最後に残ったのは利家。答えられたら大逆転だぞ。秀吉の好きなもんか、大体出ちまったしな。あとは、あ、かゆは出てないな。え、おかゆ？秀吉様好きなんだ、ちょっと意外。珍しくも高価でもないものですが、本当に秀吉様が好むのですか？ああ、貧しかった頃。まんが、実は最近ちょっとね、体にいいって聞いて凝ってるんだ。たまには素朴なものもいいなって。古本というわけで、優勝はまさかまさかの利家です。おめでとう。改めて利家、優勝おめでとう。おう。それで優勝の権利は何に使う？
何でもいいんだよな。俺に叶えられる範囲内ならね。あれって言ってたけど、何が欲しいの？まあ、大体わかってるんだけど。こんな機会でもねえと、なかなかできねえしな。すっぽん鍋を頼む。腹いっぱいになるまでな。本当に単純というか、なんというか、もっと大きなものを頼んでもいいんだけどね。まあいいや、その答えは予想できてたからね。もう準備してやるよ。持ってきて。うおー、すげー、これ全部俺のだよな。もちろん。さあどうぞ、トシエ。いただきます。あち、どう？うめえ、この味だ。いいな。やらねえぞ。一口も？見てたらお腹減ってきちゃった。僕ももうちょっと頑張ればよかったな。一度食ってからずっと夢見てたんだ。はあ、うまい。幸せだ。半兵衛の仕事放棄を止められたのはよしとしても、秀吉様に関することで利家に負けるとは。再挑戦の機会を待ちましょう。なかなかに楽しい祭事だったな。みんな楽しんでくれたみたいだね。次は何をしようかな。